どうもー、クオーキサです。はい、ということでね、ハードオフ深作店さん来ました。はい、どうなってるんでしょうか、一体どうなってるんでしょうか、早速見てみたいと思います。蚊取り線香の匂い、深いですね。好きなんですよ、結構。ああ、匂いよね。はい。で、お店は上ですね。2階ですね。上ですね。はい。上です。あ、そのパターンもあるんです。上でした。でした。はい。上でした。はい、それではハードオフさん2階に上がりまして、早速見たいと思うんですが、レトロゲームはあっちの奥ですかね。この辺スーハミとか64とか、ハミコもちょっと入ってますね。アドバンスとかも。ああ、面白い。箱付きがあると。下の方にも入ってますか。そうそうですね、はいはい。まあ、で、裸はここか。ああ、本当だ。主にファミコンなんで、じゃあここから見ていきますか。はい、まあこの辺りなんでちょっと見ていきますけど、それも箱なんですね。箱あるんで、ね、ありですね、ありですね、はい。まあ1機とかね、程度が良ければお得ですけどね。まあちょっとね、今は違うんですけどね、方向性がね。ファミマージャン2300円、ファミリーマージャン2上海への道300円なんで、これは一応やりますか。大体ね、あのジャンクじゃない動作品は300円がそこね、まあ以下っていうのもありえなくはないんですけど、っていうことなんで、まあそこ基本線ですよね。そうそうですね、はい。服部君500円、服部君手付きでお得なんですけどね、これね。で、4人打ちマージャンは300円ですけど、3個もあるんで、はい、このおきれいなやつを、おきれいなやつを選びますね。これ一番いいかな、300円、まあ、いいじゃないですか、行きましょうか、で、パチョク方行く、まあ、これは安いですね、はい、方はあんま見ないしね、最近ね。300円、うん、お得であるし、パチオク3、2と言ってるけど、2、3書いてます、ね、ここは言ってるんですね。4は言ってないと。あと5だけ。そうです。上海300円、1ダビ見せてください。あ、見たことない。2も言ってない、うん、見たことない。ダビスター全国版300円、どこでもありそうだから言ってないみたいな。あるいは削除対象になっちゃったね。あ、いっぱいあってね、競合したのに、うんうん、燃えろジュニアバスケット、これは黒いやつですけどね。まあまあこれは言ってもいいんじゃないか。 V ボールもいい。このね、スーパーリアルベースボール、じゃあ行きますか、300円で。じゃあ、これです。そうですね、はい、裸は終了、まあ、結構上ね、裸は見尽くしまして、はい、あと下っこちょっと入ってるんで、ハミコン箱付きが。ああ、なるほど。一応見てみますか。大体スーハミとか64が多いんですけど、はい、こんな感じでね、うん、ほら、スーパーリアルベースボールの箱付き300円。あ、これ、あ、でもこっちは300か。あ、そうだ、いいっしょ、これと、これ見ちゃうよね。ってことは一応こっちもいいってことになりますね。そうなりますよね、うん、じゃあこれちょっと返しまして、あ、京都龍平殺人事件、これ言ってますね。山村美沙さんはコンピュートしてると、大テクもコンピュートしましたからね。という感じですかね。箱付きも見ました。はい、続きましてショーケースにもね、ファミコン結構入ってるんで見てみますか。まずここもういきなり大元の源さん5000円。なんか上にポーンと乗ってる感じですね。大元はやっぱ2号ぐらい行きたいですね。なんて言いますか、大元、大元、大元、あ、これ業界用語ですか。大元の元ね。大元2はもう買ってますからね。そうですね、大元は僕はね、予算として2号ぐらい行きたいね。2号は強気だ。3は切りたいかなっていうのがあるんですよね。強気だな、半額いくと。まあ、さすが。その店舗さんの在庫によっても違ってくるし、はいはい、もちろん、まあちょっとこれはね、見送りたいということですね、はい。では、ロボ2、5000円、5500円込み込みで、これはね、いけるんじゃないですかね。お得っちゃお得ですよ、これで、綺麗めなんで、これは行く手はあると思いますね。何ゲームですか、これね、アクションパズル。アクションパズル、まあ、なかなか難しいゲームでもあるんですよね。2は特にレアなんですよね。出してもらいました、5500円と。まあ、この綺麗な感じなんですよ。ちょっとね、これは剥がせると思うんでね。あ、上にシールね、はい、うん、ということで、これは買いますっていうショーケースですかね。ということで、ハードオフ上駒寺店さん来ました。やらさっやらさっやらさっはい、はい、来ました。ということで、はい、じゃ早速行ってみましょうか。はい、入ってすぐレトロゲームって珍しくないですか。あ、本当だ、いきなりですね。いきなりですね、入って
ってすぐですよ。すぐで、まあ、ハミガセがここに箱付きとかあって、ここからハミガセ。じゃあ早速見てみますか。そうですね、ちょっと見ちゃいますか。はい、はい、じゃあまあこっちから見てみますね。激闘プロレス、何回も何回も見てますよ、これ。こうなってますね。すごい。こうなってます。おいくらですか。え、330円ですよ、両方。ああ、よかった。で、こうなってるんで、こっちでしょう。まあそれはね、さすがに選べるでね、やりましょう。じゃあこれ、はい、アルカノイド2、アルカノイド330、これ対戦ができるし、専用コントローラーじゃなくてもできるし、33で安いですよね。アーガス、やりました。本当に疲れました。やりましたっていうのかな、まあ結構見てるような気もするけど、まあ行きます。330ですね。じゃあ行っちゃいましょう。やりました。グーニーズ550円。グーニーズは行ってないんですよね、確かね。だけどちょっとこの状態なんでね、なんかシール貼ってあります。ラーメンバー貼ってありますね。なんだ、ちょっと控えたいですね、これはね。多分行ってないんだけど、なんだ、KJ カンボ。そのパーゲージはラーメンバーです。すげえな、これ見てラーメンバーって分かった。すごいな、はい、悪魔の招待状2200円。これ行ってないんですけど、もう少し予算を抑えたい。そしてここにハリカセの箱付けちょっとありますね。ちょっと見てみますよ。ドラスピ安い、880円。箱付き880円、安いですけど、箱付きだからこれ行ってもいいかもしれないですね。箱なしだったら550円である可能性もあるけど、でも箱は300円で買えないと思うんで。綺麗ね。はい、取説ないけどね。そうですね、僕の優しさで購入しました。顔込みで優しさで言ってきましょう。優しい顔、あ、いいいいいい、優しい感じ出ましたね。優しいですからね、はあ、僕優しい、で、ワギャンランド、あ、来た。箱付きがお得かもしれないですね、これ。ワギャンランドも箱なしだったら55ぐらいでありそうなんですけど、僕の優しさでいくか、はい、優しさが、あ、いいあ、いいっすね、はい、それをしていくんですよ、下半期。優しいですからね。優しい顔、優しくなきゃ箱付けないですからね。あ、本当ですか。もっと優しい顔ください、念のため。それなんか苦しそうな感じ。ということで買ってきたわけなんですけども、この店で思ったのは、まあ、何回も見てるから買ったと思ったものは買ってなかったみたいなのは多かったと思う。例えばまあ上海とか、ファミリーマジャー2とか、この辺とかも買ったとほぼ思い込んでたんで、でも買ってなかったというのがまあ新たな発見であったのと、あとパチオくん4ね、この辺とかって4、5ってあんま見ないかもしれないです。逆に1、2、3は結構見るんですけどね。この辺は良かったんじゃないですかね、330円のお得でね。ほうって多分初めて見たんじゃないですか。初めて見たのは33、5までですかね。そうです。あとスーパーリアルベースボール、僕は優しさを、ああ肝心なの隠れちゃってるソフトで。あ、きついな、優しさ感じない笑顔だな、それ。あ、歯が出た今度。あ、ね、あ、そう、あ、眉毛曲がった。これ完成形ですね。3段階あるんだ。そしてあとで、ね、これはまあ、あ、来た、アドベンチャーズ・オブ・ロロ2が5500円。ロロ来ましたね。これはまあお得だったんじゃないですかね。なコンディションもいいしね、これはどうにでも治りますしね。こうね、星4いただいてますしね、レアですよね。55はお得ですよ。うん、よかった。一番貴重だったのかな、そこで。あ、そうですね。あと大元でしたもんね。大元ね、大元、うん、大元はやっぱ25ぐらいで抑えたいと、5000円ぐらい、僕の中であったんで、ね、ロロは5000円で抑えたいと、だからちょうどいいところに。なるほど、2だね。そう、1と2はどっちのレアなんですか。
まあ2でしょうね。あ、2ですか。1は2000円ぐらいで抑えられた。あ、じゃあ2500円か。よりレアの方を抑えられたんですね。そう、あー、よかった。ユーロの2意外に良かったと思いますよ。うん、はい、ブロック崩し的な感じなんですか、それとも。だから普通にあの、うん、アイテムを取って脱出して目をクリアしてくれます。あ、はい、いいのが入ったと手に入ったと思います、はい、コンプリートに一歩近づきました。ということで、上小町店さん、アーガスとかギフトプロレスを買ってなかったってことに驚きですよ。ああ、この辺ね、うん、よく見すぎるがゆえにね。そう、特にアーガスはもう、うん、いろんなとこ見た記憶ありますね。結構あるやつですね、プロレスもね。そうですね、うん、まあでもこういうのでどんどん埋まってくる。そういうことなんですよね。だからこういうのをまた買っていけば買っていくとどんどんまた減ってっちゃうことですよね。こういうこともなくなってくるわけですよね、いやいやいや、どうなっていくんでしょうかね。で、まあ、はいはい、箱付きね。ああ、これね。僕の優しさが2個も出ましたよ。優しいな。ワギャンランドとドラゴンスピリットですね。はい。そう、せっかくだから開けてみましょうか。まあ、両方とも切なしって書いてありますけどね。もしかしたら入ってくるみたいですね。あの、説明書以外が。シールとかね。そう、なんか、そういう特典が。まずドラゴンスピリット、はい。シール入ったら大きいですからね。うん、あ、はい、何もないです。何もないです。分かりやすいですね。もう本当書いてある通り。その裏にないですか、裏に。ここ箱の裏になんか、こっそり。こっそり何もないですね。どう見ても説明通りだったと。はい、上のシールもなしですね。上のシールもないですね。ないしね、はい。まあまあまあ。まあまあまあ。まあまあ、でもまあ箱はそこそこ綺麗だし、ね。そうそうですね。さあ、中身どうだ。あ、あった。ほしほしほ。おー、そういうパターンもあるんですね、やっぱりね。ああ。お、なんですか、中にある結構。お、なんだなんだなんだ。保証書と、うん、あのアンケートみたいなやつと、あとこの出たインフォメーションカード。インフォメーション、何時代ですかそれ。なんかこんな感じですね。ファミスタ88ハイドライド3ファミリーピンボールと書いてありますね。シールがなお良かったですね。あ、なるほど。でもこれは運良かったんじゃないですか。でもこの3つでもなしになるんですね。説明書はやっぱそれだけ重要ってことですね。そう、逆にちょっと間違いやすいのはこういう差しがあるじゃないですか、説明書と勘違いして、あ、なるほど、っていうことがあるんで、確かに本来一個一個中を見た方がいいですよ。なるほどね。完品って書いてあるやつは特に。なるほどね。これね、入れんのむずいんですよ、ここ。どういうことが起こってんのか、はい、ここに入れるじゃないですか、こうやって入れますよね。隙間というか、うん、でも普通に入れちゃうと何ですかね、こうなっちゃうんですよ。こうこういうこと、こういうこと。ああ、中に行っちゃうんだね。そう、はいはい。だからこれうまく最初チラシとか入れちゃうと折れちゃうから、うん、ハガキをちょっと浮かすのね。浮かして上の方にこっちにスーッといくの、はいはいはい、ああ、なるほどね。でこれチラシは行っちゃうと折れちゃうから、はいはいはい、こうだからハガキでやったら硬いじゃないですか、はいはいはい、やった方がスムーズにいくと、はい、いうことですね。チラシをそうやってスーッと入れると、ね、ああ、綺麗に入ったと。分かりましたかね。こっち貫通しちゃうと、はいはい、取るとき折れちゃうから、ぐちゃっていっちゃうね。そういうところまでこだわってると。これはね、なんか力でいっちゃうともう一発で折れちゃうから、うん、なるほどね。違うな、優しい人は。教えちゃいましたね。あんまり綺麗じゃないんですよね、笑顔は。で、このナムコさんの箱のハードケースの扱い方でした、はい、決まりました。いや、ちょっとだいぶもうすでに買ったものが多かったですね。多くなってきましたね。来てしまいましたね、とうとうこういう日がね。これはどうですかね、専門店さんの方を攻めていく、まあ、段階に来たんですかね。かもしれないですね、いよいよね。まあこの撮影時点で、うん、およそ500本弱、うん、買い集まってる感じなので、うん、まあ約半分まで来たので、はいはいはい、理屈で言えば日本に1本はもう持ってるって話なので、まあ半分って言ってもそのよくあるやつから多分購入してるんですね。そうですね、どっちかっていうとね。そうするとよりですよ。そのあ、そうかそうか、遭遇率で言えばそうか。Thank you.